ありました。ここですね。普通に真後ろだったわ。うん、危うく上を突っ走っていくところだった。危ねえ危ねえ。出た、ブチュチュンパ。ブチュチュンパ出たな。どうしよう、どっちから倒そう。ブチュチュンパ B から倒そう。いいよ。甘い気だ。甘い気やめてくれ。プチアノ弱い。プチアノほっとこう。ぼーっとしてるだけだから。ぼーっとしてるだけだから、ほっとけほっとけもう。よし。で、ここのね、川沿いにね、確かソードファントム、亡霊剣士がいたような気がする。何シンボルエンカウントで、うん、モンスター仲間モンスターのやつね。うん、なんかね、そいつ強かった記憶があるんだよな。やたらと強かったイメージが。わかめお餅かてえな、こいつかてえな。ヒャド入れて3発か。ちょっとワカメ王子警戒しよう。大量に出てきたら逃げよう。うん、回復はまだ大丈夫かな。一応回復しようか。ククール HP 低いな。まあレベルがまだ追いついてないってのもあるけど、ククール HP が低いな。結構距離、こんな遠かったっけな。なんかすぐ目の前にあったイメージだったけど、結構距離あるな。これはどうする。いけ、逃げたー。いや、イオンもったいないんじゃないかな。そんなことない。火力はそこそこあるんだね。火力はそこそこあるらしいね。一発14、15か。イオン2発撃っちゃう。イオン2発撃っちゃうか。呪文使うなにしようかな。レベルアップ16、6ポイント。よし、剣逆回転でいこう。パッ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 。うん、いや、槍が結構伸びてきたな。けど槍か。鉄の槍とかなんか落とさんかったっけな、誰か。さあ、到着したというか、入り口にやっとたどり着いたけど、あとはこっからね、上にどんどんね、登っていくんだよね。うん、暗いっていうか、また入り組んでたっけ、ここ。3匹は倒そうか。あ、やべえ、回復してない。ナイスハンザ。
ここ迷いそうだな。おい、ヤンガス。ちょ、回復しよう、回復。ゼシカ。出て。あ、危ねえ、危ねえ、危ねえ。行き止まり。宝。こっちなんか回復できた気がする。回復できた気がする。ちょやめんか。先制攻撃なし。呪われるなよ。よし、あーバカー。ちょ、あー、おしゃ、どうしようかな。やっちまおう、やっちまおう、もう焼き払おう、こいつらを。死ね、強い。ヤンガス、ギラ行け、ギラ。お前もギラ使え。やばいな、これゼシカ死んじゃうかも。そうだ、いい、よし。え、強くね？ギラギラ攻撃で死なないの？もう一発撃つか。強っ。やば、ゼシカには絶対攻撃すんなよ。おい、え、なんなんこいつら、普通に強いじゃん。え、マイエラ修道院の地下で出てこなかったっけ、こいつら。ミイラ男、気のせいか。てか最初にラリホ撃てよ、バカ。最初にラリホしろよ。監督責任か、これは監督責任か。ちょっと舐めてた、ミイラ男舐めてたわ。なんかいろんなモンスターズシリーズやってるからさ、ミイラ男なんてヘボだと思ってたもん。やっぱミイラ男は腐った死体にな並ぶ強さってことだね。これ回復できなかったっけ、ここ。やべえな、これ。ゼシカもう MP ねえじゃねえか。あった。頂上、これ。なわけないじゃん。なわけないじゃん。こっちだね。2匹なら相手できる。20いた。けど室内もうなかったっけ。このままもう上登っていくだけだったっけな。なことなさそうだな。ちょっと入ってみる。宝箱か。ちょっと回復の泉を探してるんだけども。あー、腐った死体さん。あ、いいね。
チャンスだ。よし、けどやっぱりさ、8とかもさ、なんか敵のモンスターを仲間にできるシステムとかは欲しかったよね、うん、その5、6にあるシステムね。7もないもんね。7、8はないよな。それもあったらほんと神ゲーなのにな。5のね、味方モンスターシステムは本当に神ゲーだわ。神だわ。ほい、武器、回復、こっちかな、うん、意外とちゃんと正規ルート来てるかも。これ厄介かな。逃げる、相手選ばないと、ちゃんと相手選ばないと。あ、ついたっぽいなこれ。ついたー。でここでね、この崩れた壁画があるだけと、この崩れた建物みたいなのがあるだけと。これ初見だとほんとわかんないだろうな。今ね、この月明かりが出てて、ね、月明かりが出てて、この地面の影、この窓枠のね、鉄柵がね、どんどん伸びていってるわけ、下が。これすごくない？このイベント、このシステム、これがどんどんね、月明かりで、その月明かりの角度にねよって伸びていって、これがね壁にここに到着しちゃうわけよ。マジ感動だよねこれ。もう中学生の時だったかな、これ初めてやったの。もうここわけわかんなかったもん。で、マジ素晴らしいわ。扉になっちゃうんだよここが。すごいよな、ほんと。入ろう。天才だわマジ。天才。話なんかじゃなかったってことだね。でここにね、うん、誰だかは忘れたけど、人がいる、人が。ちょっと周りから見ていこう。この壁もどういう原理なんだろうね。これ水なのかな、これは。お邪魔します。これ名前なんだったっけな、ここにいる人。あ、そう、イシュマウリ覚えにく。私はイシュマウリ、月の光のもとに生きるもの。
私の世界へようこそ。どうも。見てこれ、すごくない？すげえよな。よし、ちょっとあれなんだ、あれ、なんだあれ、マテリアか。なんすかこれ、永久期間ですか、これが永久期間。どうも、ここに人間が来るのは随分久しぶりだ。月の世界へようこそ、お客人。さて、いかなる願いが、月影の窓を開いたのか、君たちの、靴に聞いてみよう。靴に聞いてみよう、何言ってんすか。アスカンタの王が生きながら死者に会いたいと、そう願っていると。ふむ。おや、驚いた顔をしている。あ、説明をしていなかったね。昼の光のもと生きる子よ、記憶は人だけのものと思いか。その服も家々も家具も、この空も大地も、皆過ぎてゆく日々を覚えている。物事物言わぬ彼らはじっと抱えた思い出を夢見ながらまどろんでいるんだ。その夢、記憶を光の光、月の光は形にすることができる。死んだ人間を生き返らせることはできないが、君たちの力にはなれるだろう。さあ、私を城へ招く、城へ嘆く王のもとへ連れて行っておくれ。はい。あ、ここはてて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 てっていうさ、あの一回転するやつはないんだね、これ。押せるって面白いね、これ。うれ、うれ、ちょっと前こっちこっち。うれ、うれうれ、うれ、うれ。後ずさ。イシュマウリ後ずさる。行こうか、行こう。これで、王様のところにね、もう一度戻ると、ルーラー使えんのかな、ルーラー。ちょっと一回出て、リレミトも試そう。はい。着いたー。着いたー、早かったー。さあ、私を、嘆く王のもとへ連れて行っておくれ。はい、了解しました。行きましょう。